アメリカは今極度の軍拡熱に浮かされ、軍備拡張に興奮しております。これはフィラデルフィア入営兵士の街頭示威行進で、市民は訳もなく熱狂して騒ぎ立っています。ルーズベルトは民主主義擁護のために、アメリカはその兵器工場足らんと叫び、イギリス援助を大胆に表明。500億の大軍事予算を計上して、枢軸国会の挑戦的態度を明確にしたアメリカ。こうしてこの国は国々戦争への道を急ぎつつあります。